ジャカラス。新茶マッスル。まだお腹空いてます。まだ空いてます。まだこれぐらいです僕。本当に全然来てないです。全然来てないです。さっきあの麺食べたんじゃないですか。麺食べましたね。冷麺。冷麺ね。また麺です。麺、はい。でもこれは違う麺っていうことでいいですかじゃあ。違う麺です。なんていうお店ですか。万里城。万里城って書いて。あ、そうそうそう。はいはいはい。はい、万里城って何の料理屋さんだと思いますか。万里城。え、ラーメン屋さん。ラーメン。じゃあ内緒にして入ってみましょう。もうめちゃくちゃ辛い麺です。また？想像つかないですか？中華。お、正解です。中華？韓国の中華。韓国で？韓国風中華を食べてみましょう。なるほど。そういうこと。どうぞ。韓国風中華。韓国風中華。日本にはないです。2回だよね。はい。ってことは全く違う中華になってるってことですよね。韓国よりの。そうです。甘さが全くない感じですか。それは食べてみてください。美味しそうでしょ。万里城。はい、どうぞ。疑ってるんですけどもうね、なんでですか、色がおかしい。これはちょっと一回水とか。そうね、麺と黒いソースが来ました。その上に目玉焼き、はいはい、これはサムソンチャジャン。サムソンチャジャン。普通のザザミョンって上に乗っけてってくるんですけど、はいはい、そうですね。これはちょっとカンチャジャンみたいな感じ。カンチャジャンっていう、まあ、つけ麺じゃなくてかけて食べる。そう、そうです。いいですよ。はい、チャルモッケース、いいです。全部。全部言った方がいいですよ。男なので。めっちゃ辛そう。これ具がすごいよね。何が入ってるんですかね。やっぱり玉ねぎ、エビも入ってるし、もうね、いろいろ入ってますよ。これ入れて、これ混ぜるとこういう感じになります。おいしすごい色してますね。黒い麺ってどんなイメージですか。あのね、黒酢。黒酢。黒酢の味がする食べ物っていうイメージ。どうぞ。さっきに言ってみました。ちょっとこれ大丈夫、あのハサミとかない。そうですね、これはハサミで切るとなんか怒られるんですよ。これ怒られる。ちょっと待って、ちょっと待って、サザンメンの麺を切るんじゃないっていう。でもね、弾力すごいですよ、この持った感じの。もう麺のいきますよ。はい、ちょっと汚いですよ、食べ方。優しい。あれ優しいですよね。え、何これ。全然酸っぱくもない。なんか日本でいうと海鮮焼きそばみたいな。海鮮焼きそばのこの色が黒いのは何でだろう。ソース。不思議な感じがします。これザザメンって昔だと、うん、卒業式した家族みんなでいただこうかと思いました。今はそんなことないと思う。普通になんか行事的な時に食べる。引っ越しの時に、はいはい、出前で頼んで食べたり。
ジャジャミ？そうですね。へえ。これもね、中毒性がある。ね。やみつきになるこの味付け。玉ねぎです。漬物？普通これも味噌。味噌だね。チュンジャン、こっちに入るソースです。うん。あ。さっぱりします。これだけちょっと舐めていいですか？これ難しいな。しょっぱい。ちょっとしょっぱさあります。しょっぱい。不思議。でも優しいです。でも優しいんですよね。そうですよね。優しいの本当に。なんだろうこれ。韓国人って大体山に頼むんですよ。ジャジャミにするかチャンポンにするか。チャンポン。チャンポンも多いですよ。チャンポン。あのチャンポン。なんか日本だと長崎チャンポンある。ちょっと似た感じかもしれないです。ちょっと辛いですよ。辛さが全然違います。普通じゃない。普通っていうか、韓国人にとってはそれが普通なんですけど。ああ、そう。でもみんな好きな人はすごく好きなんです。ああ、それ美味しいとか。そのガツンとくる感じが。ちょっとなんか一緒に。チャミと、チャミと一緒に。チャミですよ、チャミですよ。あ、そうなの。いや、ちょっと僕はこっち派です。ほんの15分前に冷麺食べたのに全然食べれない。食べる人だってご飯になってるご飯になってる。分かる、分かる。あの米好きにはたまんないって本当に。うん、これなんか豚かなんか入ってますね、角煮みたいな。そうですね。これ豚、エビ、玉ねぎ、あとネギ、ニラかも。ニラ、これ多分焼きそば好きな人は好きかも。ちょっと似てますよ、全然似てる。でも中毒性ある本当に。子供も韓国で必ず食べるんですよ。はい、子供が食べたら真っ黒になって可愛いんですよ。これはなんか綺麗に食べれない。本当にもうそういうベチョベチョになってもの食べたいかもしれない。なんか家で細分して作ったりしないですか、料理。韓国これ家で作ってる人もいるんですよ。結構めんどくさいんじゃないですか。ソースが難しい。ソースとか売ってるんですよ。売ってるんですか。え、日本でもですか。日本には売ってるんですか。あの新大久保あたりの、ああ売ってるんじゃないですか、お店に。はい、これはね、食べてます。はい、食べないと視聴者たちが取られるんですよ。あの、たしなみ食べるときはこれ食べないとダメでしょ。これとこれです。そうそうそう、ね、食べましたよ。でもやっぱり海外から見ると黒い食べ物だから、うん、なんかちょっと違和感あるらしいんですよ、うん、最初。確かに食べてみると美味しいから食べれるんですけど。優しいね。いや、やっぱりこのパンチャジャンは、うん、ソースが多くてご飯あると当然ですけど、うん、でもね、これご飯行ったらその後食べれなくなっちゃう。そうですよ、ね、今日はまだあと1軒残ってますからね。今日で今日が。でも私が、はい、私は初めて行った海外、まあ、旅行としては日本だったんですよね。あ、はい、日本だったのかな、香港だったのかな、どっちかだったんですよね、うん、
最初あんまり海外の食べ物食べれなくて、そういう偏見がちょっとあったんですね。確かに。でも普通に食べれますよね。あの皆さん確かに見た目あれですけど、ね、全く偏見も何もなく食べるんですね。私はちょっと持ってましたね。だから逆にすごいと思います。の日本で私初めて来た時すき家の曲、それを頼んだんですよね、うん、人はたくさん入ってるから、うん、きっと美味しい店だと思って、うん、卵を食べる生卵が出てる、それをご飯にかけたら、いやこれ食べれないなと思って。え、生卵の文化って食べてないですか？あ、ある、食べてる人もいると思うんですけど、私にとってはちょっと苦手で。そうか、こういう風に固くなる目玉焼きになってる。そうですよね、うん、私はだからゆで卵だと思って生じゃんガーッとベチャッと。そうですよ、だから私日本でもなんか最初食べれなかったんですよ。あ、でもあれってやっぱ独特の文化なんですかね。そういう意味では、うん、トンカツが一番面白い。トンカツバーですか？トンカツが最高でした。逆に嫌いな食べ物ないですか？こうやって食海外の食べ物って最初あんまり食べれなかったんですよ。あ、じゃあ韓国の食べ物は何でも逆に。そうですよ、大好きで。大好きっていうか、まあ、でも食べれるというか、ぜひ現地で食べてみたい。これ新国行ってもありますよ、味が違うんです。でもあそこ韓国人がやってるお店あるんですけど、はい、あそこ結構うまかったです。あ、本当ですか？名前ちょっと分かんないですよ。ちょっとじゃあ今度僕行ってみます。美味しいですね。じゃあそこも中華屋さんのことでしょ、新大久保は。そうですね、韓国風中華。そうですね、うん、食べましたね、すごい。じゃあ今日この後はもう一軒あるからご飯を入れないですけど、もしこれが今日最後ですなったらご飯入れます。ああ、そうですね、チンチャンマッシュソヨ。待って、僕はいチンチャンマッシュソヨ。うん、挨拶して、はい、せーの、チャリモスケース、チャリモコースみたいな。また食べるんかいみたいな。どうでした？最高です。もう行きます。チンチャンマッシュソヨ。次は？次は休みたいですね。ちょっとなんかお茶してみます、ね。食べれちゃったのが不思議です。食べれちゃったのか。あの量が。ああ、量結構ありますよね。ありますよ、はい。ソースがもうすごくて、麺ももちろん多かったんですけど。そう、あのソースのボリューム多分皆さんちょっとね、そうそうそう、分かりづらいかもしれないですけど。はい。冷麺とジャジャ麺食べた後、ちょっと休むため来たのは、はい、こちら。コリアンデザートカフェ。何ですか？見ちゃったんですけど、はい、これ